はい、ポットレトロゲームチャンネルです。今日はですね、SL でいこうやっていきたいと思います。まずね、オープニングを見てみます。出るかな？蒸気機関車運転シミュレーション SL でいこう。これがオープニングですね。じゃあオープニング一回音切りましょうか。ということでね、どうしようかな。じゃあゲームやっていきましょう。ナビゲートで、これで、OK。ナビゲートモードか。どうやって運転するんだろうね。まあ、汽車で GO やってるからな。見てるとは思うんだけど、全部でブレーキは6段階。車で言うとアクセル。ギアに。結構難しいんだな。R2 ボタンを押すとトレイン。また水を出される。線路に砂をまく。で L2 が指定変更か。はい、全開にしてブレーキを解除してください。ブレーキかかってたのか。で、レギュレーター最大まで上がって、結構難しいね、これ。こうやって、で、ブレーキ。そっか、難しいな。ドレインボタンを押す。ドレインボタンってどっちだっけな。車で操作だよね。で、60キロになってる。こうやっていけば。落ちんだな。ねぎれたまったら敵の逃げてください。これでいいや。
停車駅で制限55。もう結構スピード落ちんだね。機車操作がいまいちわかんないな。いいのかな、これで。よくわかんないな。とりあえずこれで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。